なかなかいいタイミングで駆けつけてくるんだな。おじき。シグムント・オールランド。一体どういうつもりだ。クロスペルしてこんなこと。罪もない人々を踏みにじって。これが帝国政府の差し金だと言うんですか。言っただろう。契約についてはノーコメント。それよりランドルフ、ベルゼルガーはどうした。せっかく直したのに、あんたの娘に壊されてな。だがあれがなくったって、あんたは俺がここで止める。赤き死神でも刀身の息子でもなく、特務支援課のメンバーランディ・オルランドとして。ランディ、ランディさん。ふん、抗うことに決めたか。ならばその言葉の重みに釣り合うだけの証を見せてみよう。このオーガロス、シグムントを退けてな。なんて陶器。本当に人間かい。貴様らが届けばここで引いてやってもいい。だがこちらもビジネスでな。制限時間は用意させてもらうぞ。何の。分からねえが全力でやるしかねえ。どこまで持つかな。この勝負引くわけにはいかねえ。任せてくれ。
行くぞ。すまない、みんな。任せろ、エニグマクロー。はい、エニグマクロー。ありがとう。任せて、エニグマクロー。やはり兄貴の血を引いてるだけはあるということか。ふん、親父は関係ねえ。どうやら侮って手を抜いてたみてえだが、そうか、そうか。とっとと引いてもらおうか。ふん、いいだろう。ただし、ビジネスの仕上げだけはさせてもらうぞ。何？ふん、時間だ。あの子も。そんなものまで。